客室の天井が吹っ飛んだ。衝撃な飛行機事故とその後の奇跡。1988年、アラハ航空のフライト中に信じられない事故が発生。突然客室の天井が丸ごと吹き飛んだ。むき出しになった空に乗客はパニック。CAも一人機内に吸い出され犠牲になった。しかし残された CA や乗客は冷静に対応。緊急着陸まで互いに支え合い事態の悪化を防いだんだ。この衝撃事故知ってた？知ってたらいいね。登録もよろしく。